意図なんですけど、もともと作曲年が1992年で、なんか結婚のお祝いで作られた曲だそうなんですね、もともとは。で、その後シングルになったのが1998年で、テレビドラマの「聖者の行進」の主題歌に、使われたそうです。で、割と作曲年はその頃なんですけど、2004年ぐらいからいろんな歌手の方がカバーされるようになって、割とじわじわじわとこう人気が出てきた曲なのかなと思って、で私知らなかったんですけど、ジャスラック賞っていうのがあるらしくて、2017年のジャスラック賞の金賞に輝いたそうなんですね。でジャスラックのなんか著作権使用料分配額が多い曲のナンバーワンなんだそうです。でカフェでも CD 作ってますけど、いともちゃんとジャスラックに申請したので、その金賞に少し私の一票が入ってるのかなっていう気もしますね。はい、じゃあちょっと歌ってみましょうか。最初割とシンプルな前奏が4小節入ります。じゃあ、いきなり日本語ですので皆さん一緒に歌ってみましょう。2番「なぜ生きてゆくのかを迷った日の後のささくれ」「夢追いかけ走って転んだ日の後のささくれ」左ページの下から2段目だ「手の糸はあなた」「横の糸は私」「あるべき人に出会えることを人は幸せと呼びます」
こんな感じで割とシンプルにこう2回やって、最後繰り返しに、2回と半分っていう感じですね。じゃあちょっと1回私歌わないで、皆さん歌うのを聞かせてください。もう1回最初からお願いします。ちょっと1番で止めますね。ちょっと回ってたらどこが難しそうなのかなっていうのが分かってきました。歌が始まって3段目、ここに割とリズムが難しいんですよね。ここにいたの生きてきたの遠い、ちょっとピアノで1回弾いてみてもらえますか。曲でもあったんですけど、割とこの16分音符が割とのんびり歌っちゃいがちなんですよね。特に人数多いとね、周りを聞いてしまって歌うので、そのどこにいたの生きて、ここも難しいんですけど、その後も遠い空の下とか空の下とかもちょっと意識してこう言葉を進めていかないと、遠い空の下になるとちょっとこう昇華的な感じののんびり的な感じになるので、遠い空の下2つの、ちょっと言葉を鋭く進めていくつもりで、それとあと飛ばして1段飛ばして、その下もやっぱり16分音符ちょっと甘いんですよね。織りなす布はってパパーンといきたいんですけど、まあのんびりでも歌えないことはないんですよね。織りなす布はってこうね、唱歌だったらそういう音の配分するかなって感じなんですけど、まあね、こう新しいポップスなので、織りなす布はいつか誰かをちょっと早めに食いつく。で、温めうるかもしれない、しれない16分音符のとこと8分音符のとこのメリハリをもうちょっとつけましょうか。しれない、まあ、3連符、この場合3連符じゃないので、しれないタタタンタン、まあそう曲のポイントとしたらそんなとこですかね。もう一回じゃあ、今1番を歌ったので、もう一回2番をじゃあ私も一緒に行きますね。なぜ生きてゆくのかを2番の歌詞でいきましょう。1、2、3、はい。なぜ生きてゆくのかを迷った日の後のささくれ、夢追いかけた
がとうございます。歌が始まって3段目ちょっと音も取りにくい感じですよね。どこにいたの生きて、結構音が上下するので、もう一回そこピアノで弾いてもらっていいですか。どこにいたの生きてきたの、もう一回そこだけ練習しましょうか。じゃあ123って振りますね。123、どこにいたの生きてきたの。そう、生きての「い」がちょっとこう入り遅れる方が「い」どこにいたの生きて、そうそうそう、その「い」にしっかり乗っかりましょうね。音符が短いのでうっかりしてると通り過ぎちゃいます。もう一回だけ一緒に練習します。123で入ります。123、どこにいたの生きてきたの。あ、OK です。じゃあ、最後一回最初から通しましょうね。はい、じゃあもう一回最初からお願いします。私たちは何も知らない。いつ巡り合うのかを私たちはいつも知らない。どこにいたの生きてきたの。遠い空の下、二つの物語。だけど糸はあなた。横の糸は私。織りなす布はいつか誰かを温めうるかもしれない。2番、なぜ生きてゆくのかを迷った日の後のささぐれ。夢追いかけ走って転んだ日の後のささぐれ。こんな糸
ありがとうございました。じゃあこの曲はこれで一旦終わりにしますね。はい。では今日はカンツォーネ2回目になりますね。前回から引き続き、曲のタイトルもまさにカンツォーネなんですけれども、前回軽く説明しましたが、サンレモ音楽祭1968年3位の入賞曲で失恋の悲しみの歌ですね。では、前回引き続きの方もいるので1回歌ってみましょうか。で一応楽譜は、前半を日本語で後半でキーが変わるところからイタリア語でっていう風になってますので、それに沿っていってみましょう。ではお願いします。ちょっと言葉に載せるの難しいんですよね。この3連符あるので、最初の方はいいかなと思うんですけど、もう一回言ってみましょうか。日本語のところからでちょっと難しそうなところで止めますね。もう一度前奏からお願いします。一人夢見るの
じゃあまずここまでで、言葉のはめ方とかは大丈夫だと思います。で、悲しい歌なので声も、皆さんいろんな音色をお持ちだと思うんですけど、もともと暗い声の方は合うと思うんですけど、明るい声の方もちょっと暗い感じで歌いましょうか。「ただひ」って言うとすごく雰囲気が違うので、結構胸の中に憂いを秘める感じで「ただひと」ちょっと息混ぜる感じで、全部声にしちゃうと「ただ」ってもう本当に「オーソレミオ」みたいになっちゃうので、ちょっとね息を混ぜるつもりで声にもう一回いきましょうか。言葉とかは良かったです。もう一回前奏からお願いします。ここが、ちょっと結構出版されてる楽譜でもいろんな言葉の載せ方してるものがあって、で一応皆さんにお配りしたのは私なりにこれが載せやすいかなって思ったあれなので、もうすでに決まった形が頭の中にある方はいいんですけども、迷うと歌えなくなっちゃうので、一応目安は今お配りした楽譜で「儚く消えてしまった」あなたの激しい愛のお言葉、多分激しい愛の言葉あたりがちょっと出版されてる楽譜と違う風に入れていると思います。今お配りして必ずしもそこの音符にガッチッと入れなくてもいいので、ちゃんと喋り言葉に聞こえるように「儚く消えて」でしまったって一個ずつ入れるとすごく言葉にならないので、しまった、自分の中で音符には乗せつつちゃんと言葉しまった、消えてしまったってなるような感じ。あなたの激しいで愛の、ここから愛ですね。音符としては3つ「い」「い」「あ」「い」って続いてますけど、そんな風に歌わないであなたの激しい愛の言葉、激しいで「い」は割と軽く切っちゃって、激しい愛の愛を大事に言葉聞こえるように歌ってみてください。じゃあ上から4段目の一番尻尾のところですね。儚く二重線の前からいってみますね。123で入ります。C までいくのかな。1234儚く消えてしまったあなたの激しい愛の言葉、恋の炎燃え尽き傷の痛みが残されただけ、溢れる涙をこらえあなたの面影追い求めるのよ。じゃあまず日本語のところまでだいたい良さそうですが、例えばさっきと同じように、左側ページの一番下「恋の炎は」ってありますけど、音符が3つ「恋の炎」って「のほの」ってありますよね。それもちょっと意識して「炎の方」を意識しないと
聞こえなくなってくるので、言葉が恋のを軽く抜いて、恋の炎が燃えつ、こういう燃えとかそこから入るところは割とねやりやすいですよね。燃え尽き傷の木とか、痛みが残されただけ、この辺はいいかな。溢れる波、この涙のなとかですよね。この音楽の強い拍のとこじゃないので、溢れる涙をこらえ、こうもそうですね。音楽の拍で言ったら一番もう後ろのアクセントないところなので、そこをちょっと言葉丁寧に、溢れる涙をこらえ、あなたの面影追い求めるのよ。後のとこは割と影とかで伸ばした後は割と入りやすいと思うんですけど、じゃあちょっとそういうところを言葉聞こえるように気をつけて、もう一回皆さんだけで言ってみましょう。一番最初から、とりあえず日本語のところお願いします。かなりこう乗ってきましたね。はい、じゃあ、その調子でイタリア語入りましょうか。で、皆さん楽譜これ1枚じゃなくて半分のがちゃんと入ってますか？A4 のが続きがありますので、もしない方いたら言ってくださいね。じゃあ、どっか日本語の途中から「追い求めるのよ」と入りにくいな。その上の「溢れる涙」から言ってイタリア語に続けてみましょう。じゃあ1、2、3、4。溢れる涙をこらえ、あなたの面影追い求めるのよ。眠れるそうよ、小さいそうよ眠れる。Se muove l'ombra che non tornerà mai più. Questa canzone vola nel cielo
タリア語の方が多分こうね当てはめやすいと思うんですね。そのままのリズムで歌うとはまってくるので、やっぱりこの曲の特徴はタッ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 タ、この3連符ですよね。このリズムにしっかり、あとタータタタで、その中に時々タラララとか入ってくるのがリズムのアクセントなので、そこをなんか流されて同じ感じに全部ならないようにもう一回言ってみましょうか。じゃあイタリア語になったところ、123ネルピューベルで入りますか。123、音だけお願いします。ネルピューベルソンニョで入りますね。123ネルピューベルソンニョ、いつも3連符感じて、ここ言いにくいですね。スタンセニャンドイルミオドローレ。カタカナも結構ごちゃごちゃしてますけど、スタンセニャンドイルミオドローレ。セニャンド、こう刻みつける。イルミオドローレってよく出てくるんですけど、苦しみですね。で、私の心に、苦しみを刻みつける。ちょっとじゃあこのイタリア語で歌うところの意味がどんな内容かちょっと読んでみましょうか。ネルピューベルソーニョ、ソーニョって夢ですよね。チーセイソーラメンテトゥ、最も美しい夢の中にあなただけがいる。あなたは影のような姿だ。オンブラっていうのが影ですね。セイコーメウノンブラ。ケノントルネラマイピュー、もう決して戻ってこない。クエスタカンツォーネ、この歌、カンツォーネ、この歌はボーラ、ボラーレってありますよね。飛ぶ。このカンツォーネは飛ぶ。ペーレルチェーロ、チェーロって空ですね。空に向かって飛んでいく。レスエノーテ、ノーテって音符とかその音、メロディーとかそういうのも含めて、それらの調べはネルミオクオレ、私の心の中にスタンセニャンド、刻みつける。イルミオドローレ、苦しみを刻みつける。ちょっともう一回まとめて読むと、あなたは影のような姿だ。その影が帰ってくることは決してないだろう。この歌は空に向かって飛んでいく。それらの調べは私の心の中に苦しみを刻み続けている。今歌ったところがそこですね。もう一回いきましょうか。ちょっと大事な単語だけ今つまんで説明しましたが、その例えばオンブラとかソンニョとか全部完璧に分かる必要はないですけど、そのオンブラとか歌ってる時にちょっと影とかイメージできるとこう感情がこもってくるかなと思いますので、じゃあもう一回123ネルピューレルからいきますね。じゃあ前奏のも音も前奏というかその小節から音も入れちゃってください。どうぞ。123イメージも違ってきましたね。で、ちょっと長めの感想がありまして、その後イオソニョエネルミオソニョベドケとまた始まるんですけど、じゃあそこの一応意味とあと大事な単語を言っていきますね。イオソニョ、私は夢を見る。そしてネルミオソニョ、その夢の中でベドケ、私はこういうことを見る。
Non parlerò d'amore, non ne parlerò mai più。私は愛を語ることはないだろうということをその夢の中で感じる。Questa canzone vola、ここも一緒ですよね。この歌は Questa canzone vola per il cielo、空に向かって飛んでいく。Le sue note nel mio cuore stanno segnando il mio dolore。これさっきと同じで、その苦しみを、その音楽の音は私の心に刻みつける。で、あとまた感想があって、その先もいきますね。Questa canzone vola per il cielo、この歌は空に向かって飛んでいく。Ma rimane nel mio cuore、ここだけちょっと違って、でももちろん、リマーネ、残っている。ネルミオクオーレ、私の心の中に、その歌は傷つけるんだけど心の中に残っている。Alla fine di un amore、 フィーネって、音楽用語でも出てきますね。そこで終わりみたいなで、ここも終わりですね。Alla fine di un amore、 その愛の終わりの時にその音楽は私の心に残っているという内容です。かなりもう暗いかなり絶望的な失恋の歌なので、やっぱりこうちょっとね気持ちを込めた声でいきましょう。じゃあ感想後のイオソンニョからいきたいので、感想前の2小節ぐらいからお願いできますか。じゃあページがその変わって1枚だけ、半分のページになったところから弾いてもらいますね。お願いします。Io sogno io sogno questo che non parlerò d'amore, non ne parlerò mai più. Questa canzone vola per il cielo e le sue note nel mio cuore stanno segnando il mio dolore.一応一通りいきましたね。じゃあ、最後1回だけ通しましょう。特にねややこしい戻りとかはないので、そのまま日本語言ってイタリア語で最後まで言ってみます。お願いします。
せていただきます。後半は、これもリクエストをいただいたんですけれども、太陽の土地という曲で、曲です。ナポリ語で書かれたナポリ民謡なんですけど、これまでよくそのナポリの港から出ていくもうさようならみたいな、こうアメリカに渡っていってもう戻ってこれないみたいな曲は結構多かったんですけれども、これは逆にこうナポリから戻ってくることができた。で、母親にも会えるし、その故郷ナポリをやっぱり素晴らしいところだって、その戻ってきたことがもう夢か現実か信じられないっていうような喜びを歌っている曲です。で結構太陽のインターネットで曲の意味とかいろいろ調べるんですけど、太陽の土地って弾くとなんかインターネットオークションで太陽の土地をなんかねこう販売しようとして失敗した話とか月の土地って本当に売られてるんです。でなんかその証明書が、冗談で証明書がもらえるらしいんですけど、なんかそれでなかなか本当の情報にたどり着けなくてイタリア語で調べたりとかいろいろしたんですけど、これパエーデって土地、土地というか、その国ですよね。国というか故郷ナポリに戻ってきた喜びという、歌です。ちょっとじゃあその歌詞の内容をざっくりと読んでみますね。なんて楽しい今日であることか。この喜びのために泣けてきそうなぐらい幸せだ。ナポリに帰ってきたというのは誠か嘘か。本当にここナポリにいるのか。列車が駅にまだいる時、その時に最初のマンドリンの音を聞いたのだ。ここは太陽の土地、ここは海の土地、ここはすべての言葉が甘く優しい土地、いつも愛の言葉なのだという、割と短くさっくりした歌詞ですけども、一回じゃあちょっと歌ってみますね。じゃあお願いします。じゃあストレートで、イタリア語だけいきます。ナポリ語。ナポリ語だけ言ったんですけれども、丸々2回繰り返す感じで日本語とナポリ語で言ってみたいと思います。じゃあ、皆さん一緒に日本語で言ってみましょう。お願いします。つ
いた方もいると思うので、ちょっと何回か歌って、メロディー覚えましょう。で、右ページの4段目、ストリンジェントってイタリア語で書いてあるんですけど、そこ少しこう早めてもらう感じで、ちょうど日本語で言うと「光満ちた」っていうところでちょっとこう少し気持ちが焦ってみたいな感じの歌い方になりますね。そうか、どこまでっていうのが書いてないですね。ふるさとよ、友の笑顔はちょっとゆったりいきたいので、友ぐらいから戻すかな、テンポ。はい。じゃあもう一回、歌ってみましょう。じゃあ最初からお願いします。切り替えないとついつい一拍多い感じに取ってしまうので、タララララタラ123で回っていくように、もう一回いきましょうか。じゃあもういきなり歌のところで12、はい。この汽車は今夢に見たふるさと目指しアジタートって書いてあって興奮してっていうことなんで、そこもちょっと気持ち焦って早めにいきましょうか。懐かしい母や友の、なのでちょっとこう突っ込む感じで、ごめんなさい、戻るところは書いてないんですけど、ふるさとへ、ここをちょっとゆったりいきたいので、楽譜に書いてあるところと書いてなくてもやっぱりその曲の感じありますよね。ここゆったり歌いたいっていうところは、ふるさとへ帰るでルのにテヌーとついてますので、そこはゆったり帰るのさで、ここまでが単調ですよね。でゆっくりしてから気持ち切り替えてと明るいメジャーに変わるっていう感じで、もう一回、ちょっとテンポ変化意識しながら、じゃあこんなにも早くから楽譜、皆さんの楽譜でいくと1、2、3、4、5、上から左ページ上から5段目の真ん中、こんなにも早くからいきますね。1、2、3、こんなにも早く心は踊る、少し急いで
ちっちゃい字、コンアニマエレガートってありますね。アニマって魂なので、魂を込めて、であえてゆっくりととは書いてないけど、やっぱり気持ちがこもるっていうことはちょっとこう音もたっぷりしますよね。でレガートなので、ブツブツ切れないようにゆったりきれいに。じゃあいきなり「タ」からいきますね。1、2、はい。日本語はこんな感じで、じゃあまた言語もやりながらメロディーも少し覚えていきましょう。じゃあ次は、カタカナ、ナポリ語難しい方はカタカナ読みながら「オーチェストタントアレーロ」言語で言ってみましょう。じゃあいきなりですね。1、2、はい。オーチェストタントアレーロタクワゼクワゼネメ最後は2番括弧で、こういう曲の終わり方って割とね自由にいろいろ考えてもいいんですけど、一番シンプルな感じでちょっと上まで上げて終わることにしました。じゃあもう一回じゃあ お立ちになってください。最後声出して歌いましょう。またイタリア語の細かいところは来月行きたいと思いますので、とりあえずじゃあ最初からで日本語ナポリ語で通して歌いましょう。月の
ありがとうございました。それでは今日の関東ネカフェこれで終わりにしたいと思います。お疲れ様でした。で、チラシが変わりましたね。7月から、新しいチラシを入れてあると思いますので、